とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日も続けてやっていきたいと思います。パワー1から251まで何時間かかるのか。今、10時間半プレイしてます。10時間半で、レベルが65、パワーは187まで上がってます。もう200目前ですね。ということで、今日は、あと何体だ？ボスを5体かな？ 5 体倒すと、次の難易度が、解放されますので、プラス18までね。5体ボスを倒しましょう。装備のパワーは、まあ、推奨パワー、ありますので、多分楽勝でいけるのではないかな？うん。まあ、5体、サクッと、倒してみましょう。いやー、きつい。きついね。全然きついわ。パワーが適正だから、そうでもないでしょうと思ったら、いや、きつい。エンチャの敵が結構出るようになってきてる。前とはね、ちょっと違うようになってきてますね。エンチャの敵には愛のメダル効かないから、結構きついんだよね。でもまあ、なんとかやっていくしかありませんね。ちょっと要塞を解放したくて、エンダーアイをちょっと取りに来てますね。要塞があれば、パワー上げが結構楽になると思うんだよね。なので、ちょっとまずは要塞をなんとかしよう。あと、2箇所ですね。あと2箇所で終わり。だから、ここと、あと1箇所、ハイブロックホールか。ハイブロックホールってどこだったっけ？結構わかりやすいところにあった気はするんだけども、どこだったっけな。まあまあ、ここの、エンダーゼントみたいなやつ、あのでっかいやつ、あれはそんなに大したことないと思うので、倒せると思うけど。OK。その道中がとにかくきつい。もうエンチャの敵がね、多すぎて、なかなか倒せないんだよね。OK。来た。残酷な目。あー、クリティカル持ってるから。やばい。これか、危ねえ。あー、無理か。来るぞ、来るぞ。あ、いや、そっちにいたんだい。終わりでしょこれで。オッケー。あと1箇所、ハイブロックホールの場所発見。ここだ、間違いない、ここだ。いや、なんか迷路みたいになってるじゃん。めんどくさいな、こういう迷路みたいなのは嫌いですね。おっと、ようやくそれっぽいところに着いたか。いた。いや、違う、エンダーマンだ。ただのエンダーマンですね。いやー、範囲外から攻撃しないで。終わり。で、この先にいるのかい。いや、まだあるの。長いって。ほほほ、こ、長い。あー、でもあったあったあった。発見。追い打ちと凶暴化か。これ確実にあれでしょ、攻撃速度が、あっ、ね、上がってるタイプだ。ほら、よっしゃー、エンダーアイこれで全部揃いました。要塞が、これで解放ですね。これでいったよね。オッケー。エンダーアイをすべて要塞に戻すなので、あとは要塞に行けばオッケーですね。ようやく要塞が、解放です。結構要塞いいやつ出たよね。いやいや、でも装備は別にいらないんだ。装備のパワー上げをするためにここを回るんだからね。オッケー。これでパワー上げがしやすくなった。で、あと、ボスが2体かな？
あと2体倒して、2体だね。2体倒して、プラス18が解放ですね。今回の1時間半はこれで終わりそうだな。まずは名もなき者から行きましょう。こいつを倒して、あと1体どこするか。火事場に行くか。ちょっと難易度は高いんだけども、火事場をちょっとやっちゃいましょうかね。OK。まあ、とりあえずこいつ倒そう。シェイ。あ、ミスった。あー、やばい。もったいない。むちゃくちゃもったいねえな。まあいいや。やばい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 。これね、幸運装備なのよ。よし、これで終わり。やっぱりボスはね、幸運装備で倒さないとね、もったいない。あ、ベノムクレイズかい。あと1体です。締めっぽい沼が余ってましたね。なので、ここに来てます。で、ドラゲットしました。ドラをね、ついにゲットできたんですよ。これがあれば、あ、でもパワーポーション飲んでないからな。パワーポーション飲んでればもう最強。いやいやいや、なんてことないよ。なんてことない。オッケー。これで、プラス18が解放ですね。ようやく来た。それでは戻ってきました。これで解放されたよね。されたね。プラス18までいけるようになりました。推奨パワーが203。今192なので、ちょっと足りないですね。で、次が、21まで解放で、ボス6体。で、その次がようやく25ですね。あと、そうね、4時間、ちょっとそれぐらいあれば、いけるのではないでしょうか。まあまあ、ちょっと辛いけどね。で、ちなみに、今の俺の最大パワーは、これか。196ですね。196のレベル72となりました。今、総プレイ時間が12時間です。12時間あれば、ここぐらいまで来れるみたいですね。ちなみに、装備をもらったり、マルチプレイはやってません。完全にソロで、出たやつを装備していってる感じですね。はい。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。